まいったな。燃料の匂いがするんやな。矢抜きした系じゃろうけど、どっか穴が開いても空気でもか、カメオンかな。うつみうどん美味しいよ。これ12ボルトと12ボルトやから、とりあえずプラスマイナスつなげて、こっちプラスの方へ行きます。そしてもう片割れを、マイナスへつなぎます。まあとりあえずこれでバッテリーはつないだから、バッテリーじゃねえと思うんよ。もうバッテリーじゃねえ、燃料なんやな。エンジンをかけます。ダメです。じゃあ燃料行きおらんか。はい、どうもちゃんのです。やっぱしかかりません。エアー抜きしてもろうて、エアーも噛んでないけど、どっか燃料のタンクの裏の配管が破れて、もしかしたらそっから燃料が漏れよってエアが入っ、噛みおるかもわからん。ちょっとよわからんのじゃけ、もういすゞのお早く言う緊急ロードサービス呼んでもらったんだけど、やっぱりもうここまで来たら不走に、わしの不走じゃから不走に頼んでコンピューター当ててもらって、今どんな症状が出よるかっていうのをちょっと見てもらってからになるな。まさかよな。まあ何が症状が悪かったかまたお伝えします。寂しそうに止まっとるで。ほぼほぼ今日新車じゃけな。でもな、そのなんて言うんかな、荷物って時間指定とかやっぱりあったりするがん。わしらのキャリアカーいうのは時間指定いうのはねえけど、まあ強着で絶対持ってきてほしい車がある場合、絶対持っていかなきゃいけんから、絶対持っていかなきゃいけんけど、トラック動かんしエンジンかからんけ、荷物も下ろせませんと、代替で誰かが行ってもらういうわけにもいかんし、ほんでもまあ1日2日伸びるんじゃったらまだないいですよって言うてくれりゃええけど、海外行く船やこが決まっとって、強乗船とか、まあまあ船が決まっとる場合はもう本当にどねんかして持っていかなきゃいけんから、その船が1台来んために、その船が1日2日止まりましたって言ったら、もう激しい金かかるけな、何千万かかる言ったんかな、1日止まったら。そんな世界だから、どうにか治ることを祈ります。
はい、てな感じで、エンジンはかかりました、なんとか。なんとかかかった。エアクリーナー取って、最後のあれでエアクリーナーを取って、パーツクリーナーを噴射しながら、エンジンをかけました。ほんならかかりました。それは朝一、やってくれたんよな、いすゞのロードサービスの人が。でもその時にはかからんかったんよな。でまあ、扶桑の人が来てくれて、それと、まあその前にまあ、燃料が上がってきおるか上がってきおらんかを試して、燃料上がってきおると。ほんならもう、なあ、ほんでエアクリーナー外して噴射したら上がった、かかったと。そんな感じで。とりあえずエンジンはかかりました。でも、原因がはっきりしない。原因がまだはっきりせんのよな。インジェクター、燃料噴射装置か。あれが良くない感じもすると。それかまあ燃料ポンプが良くないのか。まあ何にせガタが来とるっていうことなんやな。じゃけんまあ変えるなり変えんなり、でもそれはもう会社との相談で。なあ、安いもんじゃねえからな。でまあとりあえずエンジンかかって切ってちょっと間置いてエンジンかかって、もうまあ一応エンジンはまだ今のところかかれおるから、ちょっと様子を見てみようかなとは思うんじゃけど、まあエアクリーナーもまあなんぼか汚れとるから、エアクリーナー吹かしてきれいにはしたんじゃけど、何が原因なのか。まあなんせもうな、200万キロが来るようなトラックじゃけ、まあなんやかんやガタが出てきてもおかしはねんかなと思いおるんじゃけど、でも今回初めてこういう症状が出て、この方の扶桑はものすごいエンジンが強いと言われとって、180もう190万来るけど、初めてまあエンジンがかからんようなことになっとるけ、それまではもう一切エンジン系のトラブルはなかったけな。まあそりゃミッションがどうなって、それはもう消耗品や、こうはもうやっぱりあれじゃけど、エンジンはものすげえ強いけ、この方がな、やっぱりへっちゃらで200万いっとるのは岡山なんぼでも走りおるけ、もうちょっと頑張ってほしいなと思うんだけど、まあそんな感じでとりあえずエンジンはかかりました。とりあえず今日の荷物はもう明日に回すことになりました。じゃあ明日まあ朝一エンジンがまたかかるのかかからないのか、もうかからんかったらとりあえず下ろしたから、荷物は車庫やな、車庫へ下ろして、まあかかれやまた積んでこれで上がるけど、かからにゃちっちゃいのがあるから、ちっちゃいので数はちょっと減りますが、それを積んで上がることになるでしょう。祈るしかありません。もう次なんかな、もう明日多分止まったらもう原因をほんまに探ってきちっと直さにゃ仕事にならんじゃろうから、お騒がせしました。エンジンかかりました。皆さんもまあいろいろ故障はなやっぱりあるじゃろうから、そのためにまあイライラせんように時間がなどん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 押していったりするけ、やっぱりイライラするんだけど、まあ長い人生のうちちょっとのことだから、まあイライラせんように頑張っていきましょう。ではバイなら。